中のフブキングダム聖地に足をもう赴いた方がいらっしゃる。趣す昆布、ありがとうございます。くしゃみ言うと成功。王のくしゃみは高いからな。くしゃみ言うと回避できてよかった。ピシュッおい、セーフ。ミュートは助かります。ミュートは助かります。ふう、よかったし。なんでミュートにしたんです？スコンブをいじめるためだ。なーはははは。スコンブがってなるのが面白いからだよー。